はる、ちょっとピットが何これ、腫れてない？なんだろう、はるちゃん触ると痛いね。あれ、腫れてるよね。なんでだ。はるちゃん、どうしようか。痛い？痛いね。あ、ジュクジュクしてないね。どうしよっか。はるちゃん、病院行ってみよっか。はるちゃん、大丈夫大丈夫。
了解。で、奥歯とかは結構、小型犬種の子は相当してなくても痛みないとか、はい。そういう時は、上顎は、結構、僕らで、下顎は顎の上についたら上から引いて、あんまりお掃除ぐらいにして、見てさすけなんかちょっと今日はあれやね、だらけた食べ方やね。もう寝よった。よいしょ。結構多め、夜は。もういらない？まだ食べれる？明日病院ね。もうちょっと食べとこう。鼻にいっぱいついたね。もうちょっと食べれる？いらない？もうちょっと食べよう。さっき食べたもんね。いらないかな？いらないね。いやいや食べよる。眠たいかな？目は寝よるもんね。顔がね、なんか涙目がね、よくならんのね。でも目薬大嫌いなんよね。いらない。お腹いっぱいになった？ちょっと。嫌やね。もうちょっと。いらない。はい、ごちそうさまでした。拭いてあげんと。あたたた、足が痛い。